今回は他人のものを盗んだ結果、爆発に巻き込まれてしまった泥ママのお話2本立てです。海外品のスマホを盗まれてしまった一致。しかし、その後なんとスマホが爆発したと聞かされます。一体何があったのでしょう？泥ママに海外品のスマホを盗まれたまさかの大爆発する結果に。今から3、4年ほど前のこと。ママ友の中で有名な泥ママさんがいた。泥旦那さんはうちの夫の上司にあたる人で、夫が入社した時からお世話になってる人だった。今は部署が別になったから直属ではないけど、今でも飲みに行ったりしているくらい仲が良い。だから私も奥さんが泥ママだと分かっていても付き合いを続けているような感じだった。実際その時まで、うちは泥被害に遭ってなかったから、夫は根も葉もない悪い噂だろうと半信半疑だった。泥旦那はちょっと抜けてるようなところがある人で、そもそも嫁が泥してるなんて気づいてもいないようだった。泥ママって分かってて付き合わないといけないの嫌だな。常習か。泥旦那がそんなだからなのでは？泥ママの子供とうちの子供が同じ幼稚園に通っているということもあって、私と泥ママの交流もそれなりにあった。泥ママは結構ずうずうしい人で、いつもアポなしでうちに来ては上がり込もうとしてくる。その日もいきなりアポなしで乗り込んできた。本当はすごく嫌だったけど、夫の上司の奥さんだし、あまり強く言えなかった。とりあえずお茶だけ出してさっさと帰ってもらおうと思った。泥ママは別に何か用があるわけでもなくて、どうでもいい話ばかりしてた。専業主婦だから暇だったのかもしれない。いきなり来るのは嫌だな。自分が暇だからって相手も暇かわからないのに。しかも相手は泥常習犯。とはいえ私は気が気じゃなかった。泥ママが家の中を見るたび、物色されているような気になっていた。ママ友たちから泥ママだと聞いていたから、私はずっと警戒していた。すると泥ママはサイドボードに置いてあった夫のプライベートスマホに目をつけたようだった。泥ママはわざとらしく夫くんスマホ忘れちゃったの？って聞いてきた。夫は仕事用とプライベート用でスマホを分けていて、今日はたまたまプライベート用のスマホを家に忘れていた。忘れてるよって朝連絡したけれど、最近あまり使っていないから良い、とのことだったからそのままにしていた。このスマホは某海外品で、それなりに古くなっていたから、夫は常々純正品に買い替えたいと言っていた。私は泥ママに、夫の使っているプライベート用のスマホだとだけ説明した。私はどうにかママを追い払おうと話題を変えた。それからしばらくどうでもいい話をして、泥ママはトイレに行った後、やっと帰った。泥ママを見送った後、私はプライベートスマホがなくなっていることに気がついた。常習犯ってことは手慣れてそうだよな。警戒してても取られるもん取られそう。やばいと思って、私は慌てて夫に事情をメールした。夫はまだ泥ママが泥をしたと信じていないようで、泥旦那に聞いておくよなんて言ってた。パスコードもかかってるし、バックアップもあるから大丈夫だと思ったみたい。でもスマホ盗まれるって怖いよな。プライベート用なら特にな。世話になってる上司の嫁に泥してますよねって言いにくいだろ。それから夫が家に帰ってきた。今日は泥旦那とは忙しくて会えなかったらしい。帰ってきてから夫が泥旦那にメッセージを送ると、すぐに泥旦那から電話がかかってきた。夫が奥さんが僕のスマホを持って行っちゃったみたいなんですけどと言うと、泥旦那がやっぱり君のだよねと返答。その奥では泥ママがすごい剣幕で叫んでいた。泥旦那の話によると、泥ママが持ち帰った夫のスマホが爆発して、家が大変なことになったらしい。状況はよくわからないけどかなり大変なことになっているらしいから、状況が落ち着いたらうちに来る、ということになった。スマホが爆発したって時々聞くよな。経年劣化でバッテリーが膨張してとか。それが原因かな？古いやつらしいし。ロックが開かなくて泥ママがやらかしたのかもしれん。翌日、泥旦那が泥ママを連れて家に来た。泥旦那の話によると、スマホのバッテリーが膨張して爆発したらしい。どうやら過充電をしたことでバッテリーが膨張してしまったとのこと。しかも夫のスマホは某海外品のもので、バッテリーも非正規だったらしい。だから余計に負荷がかかって爆発したようだった。経年劣化もあったと思うけど、スマホが爆発した衝撃で、近くにいた泥ママに破片が飛んで腕を切ったらしく、病院に行ったりなんだりしていて家に来るのが遅くなったらしい。傷はそこまで深くないみたいだけど、さらには発火までしてしまって、警察を呼ぶ騒ぎにもなったそうだ。大事故じゃん。何でも正しく使わないと大変な目に遭うという例だな。私はスマホ盗みましたよねって泥ママに聞いた。でも泥ママはずっと黙っていた。泥旦那は泥ママに謝るよう促していたが、泥ママは謝る気配が一切ない。むしろ私もスマホ2台持ちしたかったのって言い訳ばかり。家に忘れるってことは必要ないってことでしょ？だからもらってあげたのって。泥ママは専業主婦だからスマホ2台あってももったいないだけでは、と思ったけど言わないでおいた。スマホ2台持ちかっこいいとか思ってそうだな。盗んだことをもらってあげたって都合よく変換するのがもう吉だな。代わりに、だからって人のものを盗んでいい理由にはなりませんよね。
他のお家でも同じこと言ってるんですかと返した。夫は私を止めようとしてきたけど、腹が立ったから続けた。B ママさんの家で何を盗んだとか、C ママさんの家で何を盗んだとか。泥旦那は私の話を聞きながら驚いていて、泥ママは私をずっと睨みつけていた。被害届も出てるという話をしたら泥旦那が血相を変えて、なんでそんなことしてるんだと A ママをひっ叩いた。私も夫も呆然としてしまったけど、泥旦那はもしかして君も知っていたのかと夫に聞いた。夫は小さな声で噂だけと答えていた。泥旦那はショックを受けたみたいで、私たちに謝りながら泥ママを連れて帰っていった。泥ママは一度も私や夫に謝罪をしなかった。泥旦那がちょっとかわいそうに思えたけど、でも今まで泥ママを放置してたのは泥旦那だから、仕方ないだろうなと思った。本当に泥旦那知らなかったのか噂になってるのに、夫が言ってあげたらよかったのかな。でも上司に嫁さん泥してますよねとか言えないよな。だからってひっぱたくのは良くないのでは。爆発騒ぎによって泥ママの家に警察が来たところ、盗品がたくさん見つかったそうだ。被害届が出されていたものもあって、泥ママは塀の中に入ったらしい。泥旦那は最初、被害を受けた家に謝罪をして回っていたそうだけど、捕まっても泥ママがあまりにも反省していなかったから離婚したらしい。子供は泥旦那が引き取ったそうだ。そりゃそうなるよな。泥旦那が気づいてなかったってのが不思議だけど、解決してよかった。泥旦那もヤバそうだから子供が心配だけど。結局夫のプライベート用スマホはダメになってしまったので、泥旦那が弁償してくれることになった。夫は最初とてもためらっていたけど、泥旦那の後押しもあって、純正品の良いやつにしたようだ。その後、泥旦那は転勤になったらしい。他県に行ってしまったから、夫も疎遠になったそうだ。純正品ってやっぱり良いんだな。弁償してもらえてよかったな。疎遠になったの夫にとってはかわいそうだけど、スマホ盗まれることってあんまりなさそうだけど、過充電で爆発とかはありそうだから気をつけたいな。身近にあるスマホでも、取り扱い方によっては大変な目に遭ってしまうというお話でした。次は盗んだ炭酸の缶が車で爆発した泥ママの話です。この前あったことです。注意喚起も兼ねて書き子。A ママとの間に起きたことです。A ママとはママ友で、子供同士も仲良くしていました。私も A ママとは趣味が合うので、よくお茶をしたりしていたんです。そんなある日、A ママがいつものようにうちに遊びに来ました。と言ってもちょっと顔を出すくらい、A ママはよくスーパーに買い出しに行くついでにうちに遊びに来たりしてたんです。たまたま仕事中の夫から電話がかかってきたので、A ママに冷蔵庫にあるもの好きに飲んでと言ってコップを渡し、席を立ちました。うちの冷蔵庫に入っているのは、作り置きの麦茶とかペットボトルの紅茶にジュース、あと大量のエナジードリンクの缶。うちは夫が肉体労働なので、冷蔵庫にエナジードリンクを常備しているんです。さすがにエナドリは飲まないだろうと思いつつ、どれか飲めるものがあるはずだろうとも思いました。電話を終えて戻ってくると、A ママがコップに紅茶を注いでいて、美味しい美味しいと言っていました。肉体労働ってきついもんな。人んち来てエナドリ飲み出したらびっくりする。お昼くらいになって、A ママが買い出しに行くと帰っていきました。お昼を作ろうと思いながら冷蔵庫を開けたら、エナジードリンクがなくなっていることに気がつきました。5本くらい冷やしていたはずですが、それが全部なくなっていたんです。びっくりしましたが、心当たりは A ママだけです。私が席を立った隙にエナジードリンクを5本も盗んだのかと思いましたが、まさか A ママがそんなことをするわけないと思いました。A ママはいつもおっとりしてて優しい人だったんです。それに、たかがエナジードリンク5本だし、とも思いました。うちは安いのを箱買いしてるから、1本あたり100円いくかいかないか。だから大ごとにはせず、新しいものを冷やすことにしました。夕方になり、帰ってきた夫に軽く話をしましたが、夫もそこまで気にしておらず、1日に5本も飲むなんてことないだろうけどねと A ママの心配をしていました。エナドリ5本はさすがに死んじゃうよ。麦茶とか紅茶の方が良さそうなのに、飲みかけは嫌だったのかな。そんな話をしていた時です。A ママと A 旦那が家にやってきました。A ママはとても泣いていて、A 旦那は激怒していました。私たちが面食らっているとお宅からいただいた缶が爆発したんですけど、どうしてくれるんですかと A 旦那が言いました。缶が爆発？怖いな。A 旦那も基地なのか？私は旦那と顔を見合わせてから、A ママにエナドリのことと聞きました。A ママにあげたつもりなんてなかったんですが、A ママや A 旦那の様子がおかしかったのと、爆発という言葉が気になってしまったんです。A ママが説明しようとしましたが、泣いてるし何を言ってるかよくわかりません。代わりに A 旦那が説明をしてくれました。その話によると、A ママが私からエナドリを5本もらって家から帰った後、そのまま近所のスーパーに寄ったそうです。万引きを疑われたりしたら困るからと、缶は助手席に置いていたらしいです。その後、戻ってくると缶が全部破裂しており、シートやエアコン、カーナビなどがベタベタ状態。
吹いてもどうにもならず、クーラーも動作が悪くなってしまったとか、旦那によると新車がダメにされてしまった。爆発するような不良品を、渡すなんて嫌がらせだ。クリーニング代を払えとのことでした。万引きは疑われたくないのに人の家からエナドリ盗むんか。かわいそうな新車。周りに被害がなさそうだったのが唯一の救いだな。クリーニングだけでどうにかなるのか？アリと書きそう。絶対ママが悪いじゃん。缶を放置しとくなよ。最初は旦那の勢いに気をされていたのですが、話を聞くうちにこの真夏に缶を車内に置きっぱなしにしていたのかと考え、どうして私が責められているんだろう、と冷静になってきました。そもそもママに缶をあげていないし、冷蔵庫に入れた時には異常ありませんでした。その日は猛暑だったので、おそらく炎天下の中、車に放置したせいで破裂したのは間違いありません。それでも旦那は私があげた缶が不良品だったと思っているようで、私を責めたり、クリーニング代を払えとはめいていました。そこで旦那がうちからエナドリが5本盗まれたんですけど、そのことですか？と聞きました。ママは盗んだなんて人聞きが悪い。好きに飲んでいいって言われたから持って帰っただけと返してきました。確かに好きに飲んでいいとは言いましたが、それで缶を5本も持って帰るか？とびっくりしました。しかもママはそんなことするような人だと思っていなかったのでなおさらです。認めたっていうか開き直ったって感じだな。ママも旦那もどっちも吉だな。それから旦那は、炎天下の中で缶を放置したら破裂くらいする、と説明しました。すると旦那は真っ青になって、缶をもらったわけじゃないの？とママに確認しました。どうやらママは新車をダメにしてしまって旦那に怒られるのが怖くて、うちからもらった缶が不良品だったから爆発した、と嘘を吐いたようなんです。少し考えれば原因は炎天下の中放置したことだとわかりそうなんですが、旦那も頭に血が上っていて冷静な判断ができなかったのかもしれません。責任転嫁してくるとか、はた迷惑な話だな。やっぱり旦那もヤバい匂いがするぞ。旦那はお騒がせしてしまって申し訳ありませんと謝ってきました。それから態度を一変させて、盗んでダメにしてしまった分を弁償しますと言ってきたんです。正直弁償してもらうようなものでもないなと思いましたが、こうして怒鳴り込まれてるし、ママは反省してる感じもしなかったので、缶5本分のお金をもらって終わりにしました。旦那にも問題ありそうだけどな。ひとまず解決か？お疲れ様。後日、ママ友たちにこの話をしました。ママの名前は伏せていたけど、皆からもしかしてママ？と当てられてびっくりしました。話を聞くと、どうやらママは他の家でも泥をしていたようです。トイレットペーパーやナプキンが盗まれたり、割り箸のストックが減ってたり、みんななんとなく気づいていたけど、高額なものじゃないからと言わないでいたようです。それでも結局誰かが言ったのか、ママが自爆したのか、他のママ友のところにも旦那が謝りに来たとのことでした。でも私含めて誰もママ本人から謝られたりはしなかったそうです。それからしばらくしてママたちは引っ越していきました。その後、ママたちがどうなったのかわかりませんが、人の本性はわからないのだなと思った出来事でした。これを読んでくれた方は、炎天下の中炭酸の缶を放置しないよう気をつけてください。大変なことになってしまうので。反省してないってことは懲りずにまたやりそうだな。子供は反面教師になってほしい。大事な注意喚起をありがとう。うっかり放置とかありそうだもんな。今回は人のものを盗んだ結果、爆発に巻き込まれた泥ママの話を2本ご紹介しました。身近なものであっても取り扱い方を間違えると大変な目に遭うと改めて実感する話でしたね。皆さんの周りにも取り扱い方を間違えて身近なものが爆発してしまったという話はありますか？よければコメント欄で教えてください。これからも不思議な人や謎多き人の話を配信していくので、チャンネル登録をお願いします。では次回の動画でお会いしましょう。